皆さんこんにちは。本日は高エネルギー加速研究機構特別栄誉教授小林誠ノーベル物理学賞受賞記念講演会反物質はなぜ消えたのかにご来場いただきまして誠にありがとう。昨年10月7日3名の日本人科学者のノーベル物理学賞を受賞するというニュースに日本中が喜びに包まれました。本日は非常に多くの方々満席ということですけれども、お集まりいただきましてありがとうございます。小林先生のノーベル賞受賞記念でございますけれども、小林先生にはですね、いつもお忙しい中すみ申し訳ありません、よろしくお願いしますと断りながら何度も何度もいろんなことを申し上げてお願いしますです。本当に申し訳ないんですけども、まだまだ続くと思いますよろしくお願いいたします。まず対称性で破れと先ほどありましたけども、まず大学の物理を学んだ人に聞いてもですね、まず対称性に破れってもまずわからんです。で CP ってのはますますわからんですね。じゃあどう考えたらいいかというと、ちょっと今日はですね、ヒントって言いましょうかね、こういう聞き方をしたらどうかということを言います。宇宙とか素粒子とかって言いますと、頭がこう、なってしまうと。もっと身近なものに例えたらと思います。例えば対称性の破れって言いますと、宇宙に物質と反物質が同じくできなかったと。それを家の中に持ち込んできますと、なんで同じお父さんお母さんの兄弟と同じ性質違うのかと。でも双子の場合にはよく似てると。じゃあこの破れは何かどこか来てない。ということを僕も考えてみると。まずお願いします。よろしくお願いします。小林先生、それから興味になっておりませんが、増川先生、南部先生にまず、ご受賞のですね、お祝いを改めて申し上げたいと思います。これ宇宙になぜ物質があるかという非常に深淵の問題と非常に深く絡んでおります。宇宙というのは、おそらくは137億年ぐらい前に、無から始まったというふうに考えておりますが、137億年経った今、この宇宙の中に物質はたくさんあると。というのは皆さんご存知ですが、反物質というのがないと。実はこれがたくさんあったら実は大変なことでして、例えば宇宙から隕石が降ってまいりますが、もしこの反物質できた星があって、そこからのかけらが飛んできてぶつかったと、大変な爆発を起こすわけです。ところがそんな心配しなくてよいと。なぜならばこの宇宙には反物質はほとんどないからです。だったらどうしてこの宇宙の進化の途中でこの反物質が消え去ったんでしょう。これは非常に大きな問題で、これ非常に興味ある問題です。でですね、これをちょっとご説明するために、今日は漫画を用意してきましたので、ちょっとご覧いただきたいと思います。何もなかった宇宙に物質はどうやったら作れるのかと。まずお金の話からします。ある人がいたとしますね。ある時は全くの無一文でした。ある時思い立って、借金をしたんです。仮に100万円としましょうか。借金をしまして、この借金をそのままそっくり別の銀行に貯金しました。としましょう。で、この人はもちろん貯金と借金は同じであるわけですから、本当は無一文と何ら変わらないんですが、多少お金があるという気分を味わえたと思ってください。で、この貯金と借金を長い時間放っておいた。そうしますと、貯金にも借金にも利息がつきます。で、ある時調べてみたらですね、借金の方が100億円に膨れ上がっていました。貯金の方もやはり利息がついて、しかし100億1円に増えていました。この方は胸をなで下ろしまして、貯金を全部下ろしたと。で、100億円の借金を返してですね、そうするとこれ1円が手元に残りました。結局、どうせずして1円のお金を手にすることができました。これは非常に分かりやすいストーリーですよね。で、なぜこの1円が手に入ったかと、一番本質的なところはこの部分です。貯金と借金でもって利息が少し違いましたというところがキーです。で、今のそのお金の話をですね、物理の話に焼き直してみます。このある時全くの無一文だったというところが、実は宇宙が無から始まったということに対応しております。で、ある時借金をして貯金をしましたよというのがですね、粒子、反粒子が同数生まれたということに対応いたします。貯金が粒子、借金が反粒子だと申し上げました。で、貯金も借金も同じ、金額であるというところは同数生まれたということに対応いたします。で、この長い時間たって利息が増えたという部分ですが、これは実はあまり長くなくてですね、我々の感覚では非常に短い時間、100
100億分の1秒ぐらいの非常に短い時間の後にですね、粒子反粒子のアンバランスが生じた。これは初期と借金が少し金額が違ってきたということに相当します。で結局そのアンバランスの分を相殺して、残った1円、これでもって現在の物質流の宇宙が作られたというストーリーであるというふうに考えているように思います。そうしますと、やはりここで一番本質的なのはこの粒子反粒子のアンバランスが生じたというところでありまして、これが先ほど申しましたように貯金と借金の性質の違いというところで CP 非対称性であるということになります。ですからこの CP 非対称性というのをちゃんと理解することは、宇宙になぜ物質があるんだと、物質だけあるんだということの理解にとても本質的であるということが言えます。お待たせいたしました。それでは本日の主役、小林誠先生にご登場いただきましょう。小林です。よろしくお願いします。プログラムにあるのと若干タイトルが違ってますが、同じ意味です。で、ただいま山内さんから、我々の理論の紹介とはその実験的証明のお話がありました。で、時間の順序が若干逆転してますが、我々がこの理論を提案する、何を考えてそういうことをやったのかということを話せる。その宇宙になぜ反物質がないのか、このシンポジウムのタイトルになってますが、それと結びついているということを、いろんなところで言われるわけで、山内さんの説明ありましたが、宇宙の進化の過程で粒子と反粒子の数に差ができたという、シナリオで理解できると考えられております。で、そのためにはですね、1967年にサハロという人たちがこういうシナリオが許されるための必要条件としてこういう3つのことがあるということで、その一つ必要条件の一つに CP 対称性の破れというのが必要と。つまり何らかの意味で、粒子と反粒子に性質の違いがないとそういうことは起きないというので、ある意味当然で。で、実は、これ67年に発表されてますが、あまりポピュラーではなかった。我々が72年に論文を書いた時にも実はこの論文の存在は知りませんでした。ですから、その宇宙の反物質の問題を説明するために我々が CP の問題を考えたのでは実はないんです。で、我々は先ほどの1964年の教員たちの軽中間子の実験室で行われた実験の CP の破れという問題を考えていまして、それを説明したいということで、やったわけです。で、この問題が、ポピュラーになりますのは、10年ぐらい後にですね、吉村さんですね、その大統一理論というのの関係でこの問題を具体的に議論したときにから大変ポピュラーになったわけであります。さて、もう一つ三つの要素といったのの最後のことでありますが、1971年になりますと、ゲジルの発展ということでありますが、トゥーフツとベルトマンという人が、ちょっとこういう表現にしてしまいましたが、一般化されたゲージ論の繰り込み論を完成ということがあります。で、繰り込み理論という言葉は、先ほど友永理論のところで少し、言いましたが、場の理論に現れる発散ですね、無限大の困難というのを回避する手法、要するに理論に意味を持たせるための手法であります。で、で、友永理論というのは電磁気の力に対して、成り立ったものであります。で、電磁気の力の場合は、光子ですね、光の粒子が、ゲージ粒子と呼ばれていまして、要するに力を伝える粒子であります。で、それに対しまして一般化されたゲージ論というのは何かと言いますと、このゲージ粒子がですね、複数個のゲージ粒子があって、でゲージ粒子が互いに、
結合しているというそういう、まあ、より複雑なシステムで、電磁気の場合は一種類の光子という原子しかないような世界ということになる。でこの複雑な原子理論も、発散の困難無限大の困難を回避できるということが分かったのが1971年のことでして、その結果、理論不在といいました、弱い力や強い力に対してもこの一般化された原子論というのを使って、理論を作ること、力の法則を記述することができるようになった。でそのおかげでつまり、素粒子の世界に働いている3種類の力の全てに対して、理論的記述ができるようになったということで、今でいう標準模型とつまり、ができるようになった。つまり1970年代初めになってやっとその理論的に、まあ、一応満足のできる形で、素粒子現象が、まあ、記述できるようになったという意味で、この時期年というのはですね非常に、なんていうか大転機であったわけですね。で我々の理論もですねこのうちの弱い力と、まあ、実際には電磁気の力と一緒に記述するわけでありますけれども、そのワインバウサーのグラッシュ理論とこれの枠組みの中でいかに CP の問題を考えるかということをやったわけでありますので、若干ワインバグサロングラッシュ理論というのをご説明しておきますと、先ほど電磁気の理論の時は力を伝えるのは光子一つだったわけでありますが、この理論では、光子と W 粒子それから Z 粒子と呼ばれるウィークボゾンと呼ばれるものでありますが、現実には弱い力を伝える粒子が一緒に、登場します。でその中でも、弱い力の中のエッセンスの部分は、この W 粒子というのが運んでいる部分でありまして、この絵の意味はですね、3種類の当時3種類の光子だったわけでありますが UDS ですね、サカットモデルの PNL モデルが置き換えられたもので UDS という3種類の光子、これが、構成要素であるでありますが、そのが、お互いに移り変わる、先ほどの P と N が、弱い力で移り変わると言いましたが、それと同じことでありますが U と D が移り変わるときに、この W 粒子というのを放出したり吸収したりする、それが弱い力のオリジンで、電磁気の力の場合に光子を放出したり吸収したりすることによって電磁気の力が伝わるのと同じことでありますが、その際ですね、実は3個だけだと都合がある、でこの形でうまく弱い力を説明しようと思うと4番目の C というのが必要だということが、この原子論の枠組みの中では、出てきます。というわけで、この段階ですね、つまり弱い力を原子論で記述しようという段階で理論的には、第4番目のフォークの存在が必要になってきます。でそのスキームというのは先ほど、名古屋模型のお話で言った、4番目の基本粒子というのと、まさに、同じ、スキームであります。で、その際その、まあ、そのトランジションの、相対的な強さを表すのがこの行列と呼ばれているもので、常に例えば U と D のトランジションはコサイン、あるパラメータでコサインシータという大きさ、それから、こういうたすき分けの時はそれより、まあそれに対してサインシータという大きさになると、そういうことを表しているわけですが、この行列というものが現れてきます。これが何だというのは今どうでもいいんですけど、後で、我々の模型の比較のためにちょっと覚えておいていただきたいというのが、状況であります。でまとめますとですね、ちょっと、年代でまとめます。
私が名古屋大学の大学に入りました1967年で、72年に卒業して京都大学に移ります。で、先ほどからの、通入というのの発見というのは1962年のこと、CP の破れの発見とは航空模型の提案というのは64年ですね、からサハロフの論文は67年、からワインバーグの模型画というのが出されるのは68年、で、さっき71年にゲージ論の食い込みが、証明されて、要するにここで、まあ、ある種の革命が起こるわけなんですが、まあ、そういう、大変革の時期に居合わせたということを、まあ、この表で申し上げたかっただけであります。で、じゃあ私たちは何を考えたかと、そして1970年論文が発表されたのは73年になりますが、実際に書いたのは72年です。で、先ほど申し上げましたように、一本化された芸術論の枠組みの中で、CP の破れ、CP 対称性の破れをいかに説明するかということを、まあ、考えたわけで。で、4元模型ではというのは、先ほど、今、サラムの時は C まで必要だということを言いましたが、その C までの4個では、4個のコークでは、CP 対称性は破れないと。普通のウィークインタラクション、弱い力は説明できても、CP 対称性は説明できないということをまず、証明いたします。で、そのことの帰結として、未知の粒子が存在するはずで、4番目以外にですね、さらに未知の粒子が存在するはずだということが結論されます。で、そのためのいろんな可能性を検討した中に、その後に、まあ、それが正しいと分かる、6種類の航空によるメカニズムというのがあったわけであります。で、CP 対称性が破れたためにはですね、まあ、要するになぜ破れるかって難しいんですが、まあ、システムが一定以上複雑であることが必要、単純なシステムの中では CP は破れないというのが、まあ、定性的な性質であります。ですから必要十分な複雑さというのはどこにあるかというのが問題であったということであります。で、時間が来ているかと思いますので、詳しいことはやめますが、6個のコークでどういうふうに CP 対称性が破れるのかということですが、CP 対称性、同じ繰り返しですが、CP 対称性を破るにはある程度システムが複雑である。どう複雑である必要があるかといいますと、これはさっきの絵を2つ付け加えて、複雑にしただけでですね、要するに、6個がこういうふうに並んでいますと、このお互いにトランジションする数が、この矢印の数だけたくさんあります。で、これだけそれぞれにどんな強さで起こるかというある、大きさが割り振られるわけです。で、その際、4個ですと2行2列のコサインサインという単純な形をしたわけでありますが、詳しいことは省略しますが、6個ですとその形が例えばこういうふうに、表せるということですね。で、その際ポイントとなりますのは、先ほどはコサインとかサインとかある実数の量で表したわけでありますが、これは複数数の中の虚数単位 i というのがここに出ますが、そういう虚数単位まで動員しないと、このシステムが表せないということが起こります。で、この虚数単位まで現れるというところが、CP の破れのオリジンでありまして、要するに、ここまで複雑になると、その虚数が現れて CP が破れるんだというのが、まあ、メカニズムのポイントであります。で、それで、ここまでで、まあ、72年3年まで来ましたので、その後のことは、もういいかと思いますけれども、簡単に触れていきますと、その時点では実験的には4番目のコークはまだ、確立しておりませんでしたが、74年になって4番目のコーク C が発見され、77年になりますと5番目のコーク、それか
から94年、あるいは95年というべきかもしれませんが、6番目の効果が発見されると。それから、CP の破れのメカニズム自身の検証というのは、先ほどありましたように、ビファクトリーの実験で検証と。で、宇宙の物質を有意、なぜ反物質が消えたかという問題では、今は通常こう考えられております。要するに標準模型の CP の破れでは説明できる。おそらく。それで、これは未知の粒子、あるいは未知の CP の破れのメカニズムが存在するであろうというふうに考えられているわけであります。ということで、一応、その我々の理論ができるまでの概要をお話ししました。どうもありがとうございました。